パーソナルトレーナーのゆうじです。今日は懸垂10回を達成する方法ということをね、紹介していきたいと思います。このやり方というのは、僕のクライアントの方でも、50歳過ぎた人でも、最初は1回もできなかった人が、10回できたという人がたくさん出ました。僕のね、クライアントなんて本当に数が知れたものではありますけども、その中でも懸垂をやってもらって、この方法をこのままやった人は、50歳を過ぎても懸垂ができたという人はもうたくさん出たんですね。で、懸垂というのは基本的にはやった方がいいです。やった方がいいです。背中のトレーニングというのはいろいろありますけれども、懸垂をやっていくだけで、もう懸垂だけで背中というのはかなり出来上がるんですよ。他をあまりしなくても変な話、これ一つでも背中ってかなり完成していきます。なのでもう絶対やった方がいい。僕は絶対進めてますし、僕のクライアントは全員やってもらってます。女性は全員じゃないけど、男性は全員やってもらってます。ジムだとラットプルダウンありますけども、でもラットプルダウンをやるよりも懸垂は絶対取り入れた方がいいと思ってます。懸垂をやっていった方が背中は広くね、しっかり作られて姿勢も良くなるんですよ。ビシッと姿勢も良くなるんですけども、そして筋力がとにかく上がります。ラットプルダウンより筋力が上がるというのがもうスピードが速いです。で、そうするともう背中の筋肉はね、しっかり作られて逆三角形が出来上がりやすいですし、そしてそれ以外の背中のトレーニングというのも筋力が高まってるからもっとできるというのがあるんですよ。なので懸垂はね、もう最初から取り入れた方がいいと思ってます。本当にね、今日紹介するこのやり方をこの通りやった人はできた人の確率は本当に高いです。で、やってない人はできてないです。そこは結構ね、はっきりね、結果が出てるんですけど、で、女性でもこういう風な感じでやり続けた人は、10回できたという人は、ちょっとなかなかいないですけども、なんとか女性でも、もうほとんど上がれそうみたいな感じにはもうなりつつある人が何人かいます。で、女性でもね、結構ね、最近は懸垂をしたいという人が増えてるみたいなので、そのあたりの人もね、参考にしてみてほしいんですけども、で、まずね、基本フォームです。基本フォーム。この角度から見えるから大丈夫かな。ちょっとカメラ固定でやってますので、基本フォームではちょっと2個か3個だけちょっと簡単に説明しますね。まずね、これをやっていくときに、こういう猫背になるような、こういう形ではないということ。必ず背中腰が反った状態で、こういう感じですね。背中腰が反った状態の懸垂をやっていく。なので、僕なんかの場合には、この上がった状態説明すると、腰とお腹ってもう脱力状態で腹筋とか何も使ってないんですけれども、これがこういう丸まってる人っていうのは、これ腹筋で足を前に押し出して、上がってるみたいな感じなのと、大胸筋を使って上がってるってことなので、背中のトレーニングにはならないんですね。背中の筋肉、広背筋っていうのは後ろ側についてますから、体より後ろについてるので、その後ろ側の筋肉を縮めると、当然胸を開く感じに、こういう形になりますね。だから反ってくるということ。だから懸垂をやっていくときには、必ずもう反らなければ背中のトレーニングはなってないということなので、必ずこの反りを作るね、キュッと後ろを締めた形で反りを作るというのが基本的なフォームになっています。それともう一つ。これは理想的なフォームなので、まずね、頭の中に入れといてほしいという段階なんですけども、上がった時にこの肩をすくめた形にならない。引くことだけを注意すると、肩が上がって広背筋縮まらないので、これを肩を下げる。上がった時の肩が撫で型になっている方に来たんですけど、この上がってる方に行かないで、肩が撫で型になる方の、この方向に行くことで、背中締まりますよね。なので、しっかりこれ下がった方向に行くということをゴールとして、そこを求めていってほしいということ。で、あとはですね、ちょっとこのカメラの方向だと見づらいので、横に向いてやりますけど、これをやっていくときに、首を動かさない。首を動かさないということ。一回が結構首が動いちゃう人がかなり多いんですね。なかなか上がれないので、上がろうと思って、この上がるときに頭をグッと引いて、グッとやる。さっきの反るっていうのが、なかなかこれが反れなくて、首でやってしまったりするんですけど、首は関係ないので、この反りすぎることはないです。ちらっと斜めを見るような方向で胸を上げるっていうのは正しいんですけど、それ以上に首を反るっていうのはなし。それから逆に降りていくときに首をクッと下げちゃうんですね。降りていくときに首をクッと下げちゃうんですけど、これもしない。上がっていくときにこの首の角度なら、降りていくときのこのままで、全然この首の動きが入らないようにしていくということ。絶対ここね、動かさないという。この3つだけ、基本的なフォームとして、ここを求めていくんだぞということをちょっと頭にちょっと入れておいてみてください。そこで、できないというところから、今日は始めるという話なので、1回もできないところから、始めたいと思います。で、一応ね、4つぐらいポイントを絞って話していきたいんですけれども、これちょっと4つの前にまずね、その4つの前の前段階として、急にやっていくと、今までやってない人が急にやっていくと、ちょっとどっか痛めたっていう人もいるので、その前にちょっとやってほしいのが単純にぶら下がるということね。単純にぶら下がる。ぶら下がるだけというのを、
1日ぐらいはやった方がいいかな。1回2回はこうやってぶら下がるとやって、その次の日ぐらいからこれから言うことを始めた方がいいと思います。何にもやってないのね、ぶら下がってもないのに急にやるとちょっと負荷が強くて、なんかこれに食べたっていう感じになってしまうので、まずはちょっとぶら下がることだけはまずね、最初にやっといてください。で、その後からですね、その後からで、まずね、一番目にやってほしいというのが、上で止まるということ。実際には上で止まる努力ですね。止まらなくてもいいけど、上に止まる努力。これはですね、このバーの高さによっていろいろあるんですけど、今ちょっとこのバーはこのぐらいのあんまり高くないバーに設定してますけれども、本当はね、懸垂だとこのぐらいの高さかなと思うんですけど、ちょっと低めな設定してありますけど、ちょっとそれについては今、おいおい話していきますね。とりあえずね、ちょっと高めのバーとか高めの鉄棒の場合には、一回蹴って上がって止まるという努力をしてみてほしいです。止まれたら止まれた方がいい。止まれなくても止まろうとする努力をまずやってほしいということね。上がった時にさっきの反ることだけまず気をつけてください。肩は最初は難しいと思うので、反るということだけ気をつけて、この時に反って止まるというのが止まれるかどうか、まずここを努力してほしい。で、今言ったこのね、バーの高さはいろいろあると思うんですよ。すごく高い場合で、足にね、ちょっと懸垂だとか踏み台があるとか、そういう場合には、ちょっと蹴って上がって止まるというのをまずやってみる。で、そうでなければ、家の近所で低い鉄棒を見つける。低い鉄棒ね。低い鉄棒でそこから始めてもいいですし、あるいはジムであればスミスマシンってあります。スミスマシン。あれの、バーをガチャンと低くして、このぐらい、今僕のね、自分の頭よりちょっと10センチぐらい上のところですけど、このぐらいに設定してもいいですし、あるいは、僕のこの懸垂台の場合には高さが調整できるので、高さを調整するというね、そういうこともやってみてもいいかなと思いますので、低めで設定していく。もしね、自宅の近くで低いね、鉄棒、子供用の鉄棒の場合には、このぐらいになってくると思います。子供用って言っても、このぐらいのやつとこのぐらいのやつと2個あると思うんですよ。で、こっちが子供の高い方のやつだったとしますね。でも大人には低くて、これだとできないって言うんじゃなくて、この段階からちょうどね、自分のこのそうですね、バーに目が来るぐらいのところぐらいから足をこうやって離すだけ。こっから背中をぐっと固めて反る形を作っといて足を離すだけ。というようなところをまず努力してみる。で、まずはこの止まる努力をするということで、このチャレンジを最初の1日2日はこういう感じでやった方がいいと思います。そして2番目ですけれども、降りる方で背中を鍛えるということですね。そして2番目というのが、降りる方で背中を鍛えるということですね。上がることができないので、降りる方だけで鍛えていくということです。上がるっていうのはね、そうですね、ベンチプレスで例えるなら、上げるっていうのは100キロギリギリだとしても、下ろそうって120キロできるんですよ。ゆっくり下ろせるんですよ。上げるのは100キロギリギリでも、下ろすは120キロ抵抗しながら下ろすことができるんですよ。逆に言えば、100キロ上がるなら下ろすがちょっと楽なんですね。そんな感じなんですけど、それは懸垂でも同じ。上がる方が大変で、降りる方が楽なんですね。なので、降りる方だけで背中を鍛えるということ。で、上がったところから、3カウントで降りてくる。ここから、1、2、3というペースでやっていくんですよ。この降りる方で鍛えるというだけでも、懸垂を上がって降りるね。例えば懸垂を上がって降りる、上がって降りるってありますけど、懸垂もこの上がる時だけがトレーニングではなくて、降りる方もあって、上がる、降りるがあってのトレーニングじゃないですか。だから降りる方だけでも、ここから降りる方だけでもトレーニングになるわけですね。だから降りる方だけやっていっても筋力が上がっていくんですよ。だからここがミソです。上がれないから懸垂をやらないのではなくて、上がれなくても懸垂を降りる方だけやって筋力を上げていくというところをやっていくと上がれるようになってくるんですね。なので降りる方で背中を鍛えていくんですけど、降りるスピードというのは頭の中で3カウント数えて、1、2、3というペース。このぐらいのペースでいいです。長くてね、それ以上ゆっくりしなくてもいいです。で、あんまりにも早くこうやって、ダーッと落ちてしまうのは、できるだけ粘って、1、2、3と粘ってほしいということ。これが第2段階になります。で、第3段階というのは、1番目と2番目を合わせて5回やっていくということ。1番目は止まると言います。2番目は降りると言います。これを合わせてやっていく。上がった時に一瞬だけ止まって、1、2、3、すぐ止まって、1、2、3、すぐ止まって、1、2、3、止まって、1、2、3、蹴って上がる、1、2、3という感じですね。今みたいな感じで5回です。5回で十分です。上のところで自分で一瞬止まるという意識がなかったら、スコンと落ちちゃうんですよ。で、スコンと落ちたくないので、自分で一瞬止まるという意識を持ってほしいですね。止まるというところは、1、2、3という感覚で5回。ただし、その5回を区切らないでやってほしいので、降りてきて、ダメだった。持ち替えて、もう1回っていうのは遅いです。遅い。
それもすぐ、懸垂だったらだってこういうふうに1降りてきたらもうすぐ2っていくじゃないですか。だから同じように区切らないでやってほしいんですよ。上がって1、2、3、すぐ、1、2、3、すぐ、1、2、3という感じで5回を1セットとして3セットです。3セット。この5回やって、30秒1分休んでもう5回やるというのを3セットやっていくだけですね。もうそれだけでいいです。それだけでも筋力がね、上がっていくんですよ。10回じゃないと鍛えられないというふうにちょっと思ってるかもしれないですけど、ベンチプレスの、大会に出るような人いるじゃないですか。ベンチプレス大会に出るようなですね。パワーリフティングやってる人ね。で、そういう人って一番重い要素をどれだけ上げるかという競技なので、最大筋力を上げるというトレーニングをしていくんですけど、大きくするためのトレーニングではなくて、最大筋力を上げるトレーニングなんですね。で、その場合には10回とか12回できる重さではなくて、5回しかできないとか、3回しかできないとか、1回しか上がらない重さはもちろんやりますけど、そんなに回数が多いセットをやらないんですね。で、それぐらいの重さをやって筋力を上げていくので、今のこの5回っていうのは、もう筋力を上げていく方のやり方なんですね。だから今5回っていうのは少ないんじゃなくて、5回しかできない、もう本当5回がギリギリだと思うんですけれども、この感じでやっていくことが筋力を上げるということになっていくということ。そしてその次に4番目なんですけども、頻繁にということで、頻繁に。頻繁にというのはどれぐらいかというと、僕の感覚では、週に3回以上はやってほしい。できれば週5回やってほしいです。5回。5回を3セットっていうのを週5回できればやってほしいんですね。5回もやれるのか。本当に今やること自体は、2分未満では終わると思うんですよ。5回を3セットだからね。でも5回ぐらい頻繁にやる方が本当に早いです。最初に僕が言った50歳過ぎても10回できるようになった人っていうのは、週に5回やってた人なんですよ。これが週に1回しかやらない人というのはなかなか変わってこないんですよ。5回やっていくと本当に早く変わってきます。なのでさっきね、一つ前のところで3セットと言いました。3セットの方が逆に良くて、これをね、もしね、10セットやってしまうと、次の日、あまりにも疲労が溜まって筋肉痛になって全然できないんですね。で、次の日もちゃんとやろうと思ったら疲労を残さないけど筋力を上げるというのが大事になってくるわけです。で、そのためには、ちょっと重いのをやるけれども、5回しかできないのをやるけれども、3セットで留めておくのが大事。それをまた翌日にもやっていく。毎日ではないけど、週に5回ぐらいやっていくっていうふうにやっていくと、筋力が結構早く上がってくるんですね。なので、その5回降りる方だけを3セットを週に3回以上、できれば5回やってほしい。それは、ジムに行ってる人はジムでもいいですし、家の近所にね、なんとか鉄棒を見つけてやってほしいですし、懸垂台がある人は懸垂台を使ってやってほしいんですけど、とにかく頻繁にやるということが大事です。これを続けていくんですね。そういう感じで、5回3セットを週に5回やった人は本当にできてます。まずそういうふうにやっていった人が、3ヶ月ぐらい経ったところで、だいたい3回ぐらい上がれるようになってるんですよ。本当に。で、半年ぐらい経ったところで7回ぐらいできるようになったんですよ。上がりましたねと。僕らの1年ってもう早いじゃないですか。だから3ヶ月で3回、半年で7回って結構ね、短い時間でできるようになった感じだと思うんですね。で、もうちょっとして、8ヶ月、10ヶ月した時にはもう10回できるようになってるので、そんなにね、長い時間ではないと思うんですね。だからそこまで、続けて頑張ってほしいです。できるようになると思います。最後にちょっと一つだけ言うの忘れてました。一つだけちょっと言うの忘れてたんですけども、体重は軽い方がいいです。軽い方がいいです。もちろんそうです。自分のウエイトが負荷になってくるので、軽い方が上がりやすいです。ものすごい痩せろと言ってるわけじゃなくて、ほんのちょっと2、3キロだけでも落ちれば全然楽になりますね。そこはそこでね、ちょっと努力をしてもらって上がりやすい程度の体重にしてもらって、それで3セット週4、5回やっていってほしいです。本当にね、懸垂をやっていけば、今のね、降りる方だけでも背中の筋肉が作られます。10回上がるというのが目標ではありますけども、10回上がれるようになるまでの段階も全部トレーニングになっていくので、背中の筋肉が出来上がって、もうその段階ではかっこいい広背筋ができてくるんですね。それはそれで十分なトレーニングにもなってますし、もう懸垂一つでも立派な背中が出来上がってきます。で、その先に10回できるようになるというところがあるというわけですね。なので、まだまだ懸垂をやってない人、そしてまだ懸垂を上がれない人、ぜひね、この方法で試してやってみてください。その経過をね、ぜひね、ここのコメント欄に書いていただくと、またそれを見た人が勇気づけられると思うので、3ヶ月後、半年後、これぐらい回数できるようになったよという人はね、ぜひね、コメントをください。お待ちしています。チャンネル登録よろしくお願いします。インスタなどもやってますので、フォローよろしくお願いします。パーソナルトレーナーのゆうじでした。